これ抜いていきましょう。よし、きれいにしていきましょう。アストロで買ったボアシャン。よし。OK。よしと。自動レコードを閉めていきましょう。これを使います。このままじゃあ次これ270。1.5 ぐらいにしてよし。あと 1.5 追加で入れましょう。オイルはどうかな。